ただきます。いただきます。お疲れ様でした。お疲れ。これあれいただき物の。シュワシュワしてる。ね、ちょっと発泡してる。おいしい。いただきます。めっちゃ骨がありそうやから気をつけて。じゃあ。美味しいパイナップル。甘い。